マツコデラックスは、もともとマツコという芸名であったが、シンプルすぎるという理由で後ろにデラックスをつけた。ちなみにデラックス以外には、マツコロワイヤル、マツコインターナショナル、マツコユニバーサル、などの候補があった。マツコデラックスは高校時代、元スマップの木村拓也と同級生であった。マツコデラックスは幼少時代に、 サボテンの針がお尻に刺さってしまい、サボテン恐怖症になった。